が来て、はい。みんなで来たんですけど、はいはい。すごい気に入っちゃって。へえ、そうなんですね。でも1回目は、まな板はい。あ、ミニ木工教室をされたってことですか？あ、そうです。はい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 。私のやつはいはいで。そこで冊子をここでもらって、えあ、こういうのやってるんだ。え、へえ、楽しかったと。で、最初ちっちゃい椅子と、はいカッティングボード。はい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 。でもっと大きなのが作りたいって。へえ、これを作られたんですね。申し込みして。今回この角の処理とかすごい丁寧にやられてますよね。こう丸くなってて、ちゃんと怪我しないように。使いやすいように。使いやすいように。はい。どうもありがとうございました。